んだかんだファラの奴に背中を押されているが。ほとんどこの島の人やろうな。商売人が今日店閉めてるとな、アワードいっとんなーって言われるぐらいなんよ。へえ、地元のやつに愛されてんだな。あ、見てください、一番前の席。お、なんか偉そうなおっちゃんたちが座ったな。あれは今大会の審査員や。島では有名な大御所芸人言われる人たちやで。駆け出し芸人にとっては神様みたいなもんや。僕たちも拝んどこ。やっぱりアワードともなるとお客の入りが違いまんな。今日だけでがっぽり大儲けや。最近の劇場はどんどんお客が入らんようになってますからね。あれが大御所の芸人さん、何をお話ししてるんでしょうね。そりゃこれから出てくる芸人たちのこととかお笑いのこととか話してんじゃねえか。第23回キングオブ漫才アワード、今年もやってきたで。この季節がみんな笑う準備はできとるな。いよいよやで、ユリ。心の準備はええな。まあお前は大丈夫や、度胸あるし、かっこええ衣装ももろたことやしな。着てみましたが、どうですか。とてもお似合いです。凛々しい雰囲気が出ているかと。孫にも衣装、いえ素敵な一丁羅ですね。とても似合っておいでですよ。見慣れないけど悪くないっす。手触りもすごくいいな。一流のテーラーで作ってもろたんやで。オーダーメイドや。
オーダーメイド？採寸などしていませんが。そこは企業秘密やな。このカルテーラーに不可能はないっちゅうこっちゃ。とっさに自分の名前でシャレを。カルテイラ殿もなかなかの手だれと。それよりもお気遣い痛み入ります。大会に向けて一層気合が入りました。団を代表して出場する以上、みっともない格好で出るわけにもいかないでしょう。服装が実力に影響するわけではないでしょうが。とはいえ、装いが変わると意識も変わるものです。ご健闘をお祈りしております。皆さん、ありがとうございます。よし、いい感じに落ち着いたみたいやな。あ、本番までネタ合わせしてもいいか。よっしゃ、ほんならこの後のネタ順決め見てからな。内緒で見に来てもったけど、あの子大丈夫やろか。ああ、もうドキドキするわ。俺は息子のネタやからって笑うことはせえへん。プロの芸人として見るからだ。てあんためっちゃ泣いとるやんか。号泣しとるやんか。もう説得力ないで。それでは今回の出場者10組のネタ順を決めていきたいと思います。では早速審査委員長にネタ順くじを引いていただきまして。くじでネタ順が決まるのか。名前順とかじゃダメなのか。会場の空気が温まってない一番手に披露するんはハンデみたいなもんやからな。後の方だと待ち時間が長くて心に余裕ができそうっすね。本番直前で順番が決まればみんな平等ってことか。ユーリさんとラフィントさん、後の方になるといいですね。さあ、ネタ順が出揃いました。下馬評で人気の天下一品は5番、マッツハマーはトップバッターです。ユーリたちは10番、最後か。吉と出るか、凶と出るか。
あいつら最後じゃねえか。やったな。油断は禁物やで。どういうことですか？中盤で人気コンビが会場の空気を一気に自分らのもんにして、後のコンビは消化試合ってこともあるんよ。うわぁ、それは嫌っすね。なかなかおもろい順で弾けたわ。せやけどまあ、今年の審査は簡単そうや。なんや、まるで結果が分かっとるような口ぶりやの。いやいやいや、そういうわけやないけどもやな。最後か。しかし軍人魂とは。そろそろネタ合わせしようか。そない台本読み返さんでももう頭に入ってるやろ。いや、すまん、緊張し始めてな。内容が全部飛んでしまって。まあ初めてやもんな。しゃあないか。ほれ、お茶でも飲み。ああ、ありがとう。ラフィットは落ち着いてるな。ってこれ酒じゃねえか。あっぶな。すまん、緊張して間違えてもうた。お前も緊張してんのかよ。この歓声受け取んな。お客の笑い声、ここまで聞こえてくるのか。コンビ、まさか。ユリ、見に行くで。今ちっちゃい言うたな。ちっちゃい言うたな。言うてへんわ。どんな耳しとんねん。キレゲー、あれはもしかして。せや、あれが天下一品。キレてる小さいんがレンバーロや。それ俺のセリフや。いい加減にせい。どうもありがとうございました。待て待て、勝手に閉めるな。ほんでツッコミはわしや。なんてコンビだ。お客さんの笑い声で
会場が揺れている。あのネタ、ラフィット、いや楽勝やったな。はよ賞金もろて帰りたいな。お前、あ、マヤ、どうした相方。ああ、こいつこの前まで組んでた俺の元相方やねん、ラフィット。こないなとこで何しとんねん。何って、出場しとるからここにおるに決まっとるやろ。出場？お前が？へえ、そいつが新しい相方か。はじめまして。かわいい顔やな。ペーペー感丸出しやで。あ？適当な新人、急ごしらえで相方にしてまでこの大会に出たかったんか。そないな言い方すなや、下品やで。それに有利は適当な新人なんかやない。俺の命を助けてくれた凄腕の気空士なんや。気空士？おいおい、芸人でもないんか。それがないや、二人とも芸人やないと大会に出られへんなんてルールはないで。それにこいつは有利はな、腹ん中に熱いもん持ってるごっついええやつや。俺は今大会で有利と優勝してみせるな。あ、歴史ある大会も舐められたもんやな。しっかし意外やわ。お前のことや、今年の大会は見送って来年に向けて準備しよると思うとった。俺とコンビ解消したらお笑いの道諦めるかもしれへんとも思うとったし。どうしても大会に出たいほど笑いへの情熱があるとも思われへんかったしな。こいつ何を。ラフィットは大会を諦められないと言った。どうしても挑戦したいと。大会のために新しい相方を求めてお笑い素人の俺にあんなに熱心に指導した。それがお笑いへの情熱じゃなくて何だと言うんだ。
それより一個だけ言いたい。今のネタ、俺が作ったネタやな。やはりか。なんや、文句あるんか。いや、それはええねん。けどな、あのネタは俺がお前がおもろくなるように作ったネタやねん。今みたいにツッコミが前に出て主張するようなアレンジは合わん。お前の持ち味が半減してもったいない。お前こんなところでお笑い談義って正気か。お前俺に捨てられたんやで。他に言うことあるやろ。それに大きなお世話やな。俺らのネタと客の反応見てたやろ。あのスタイルで俺らは受けてる。何言うても無駄やで。俺らの優勝はもう決まっとんねん。いや、勝負はこれからだ。いや、勝負はこれからだ。ああ、俺たちの出番が終わってねえ。誰が優勝か決まるのはその後だ。ユーリ、あんたらは俺たちのネタを黙って見てろ。見るまでもあらへん。お前の優勝してみせるは真っ赤な嘘やからな。嘘ってお前、そんな嘘なんかやない。嘘なんかやないけど、俺は ラフィット。俺は敗北にひるまん。この戦からは逃げん。しっかりしろ、もうすぐ出番だ。
結局ネタ合わせもできていないけど、あんたなら、いや俺たちならきっと大丈夫だ。せやな、切り替えな。ユーリ、一発殴ってく。軍人魂さん、まもなく出番です。あ、急ぐでユーリ。どうも、軍人魂います。お願いします。はい、緊張してない。ということでね、緊張してない。元軍人と芸人で軍人魂と申します。このね、隣のユーリ君が元軍人で、できた。敵だと。大変だ、至急警戒態勢に。ずっと何言うてんの、怖いねん。ぶっつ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 言うてる思たら急に叫んで、戦場に情緒忘れたんか。もう怖いって、お客さん睨むのやめへや。いや、あいつら敵だから。お客さんをあいつら言うなや。お前ずっと物騒やな。敵じゃないのか。だがどれも醜悪な顔だ。客席と審査員の方々の得点が確定したようです。では得点発表前に審査員の方々にコメントをいただきましょう。会場は受けてたね、緊張が見えて心配やったけど、おおむね良かったですわ。独特の世界観とボケの子のキャラ作りがうまかった。戦略勝ちっちゅうとかやな。ボケの君は新人らしいな。お客さんの空気がすでに温まっとったのに助けられたな。せやけど真剣さは伝わったで。それにお客さんが受けてたんは事実や。ボケの数も多かった。
まあ、九大天柱とかの。おお、九大天とは珍しい。普段はもっと辛口ですので、これは高評価ととっていいのでは。おおきに、ありがとうございます。いやいやいや、受けてはりましたな。おもろかったで。もう一本見たいな。また軍人ネタで来るんか変えて来るんか気になるわ。さあ、では発表します。審査員の点数とお客さんの点数の合計は。489点。軍人魂の順位は2位です。なんと3位と1点差だ。やったやったわ。あの子、おめでとうございます。さあ、これで決勝に進出する2組が決まりました。これより20分の休憩を挟みまして、天下一品と軍人魂の一騎打ち。先行天下一品でお届けします。ギリギリだった。危なかったな。受けていたかどうか、緊張でもはや記憶も怪しいが。だがあんな危なっかしい仕上がりで優勝は到底無理だ。ネタ合わせをしなければ。せやな、アナイナできてメンバーロには勝たれへん。レンバーロ、せや、あいつに勝たんと、あいつに勝って断ち切らんと。いつまでたってもあいつの顔とあいつに言われたことがちらついてまう。目を覚ませ。あんたは何がしたいんだ。あんたは元相方と勝負して勝ちたいのか、大会で優勝したいのか、どっちなんだ。ラフィット、今あんたの目にはどんな未来が映ってる。そうやったな。レンバーロとの再会にビビって、いつの間にか意識が完全にレンバーロに行っとった。俺は
有利と優勝するためにここに立っとるはずや。お気にな、有利。目覚めたわ。俺はお前と優勝を。優勝か。どうした、ラフィットの夢まであと一歩だろう。ユーリ、覚えてるか、レンバーロが言うてたこと。レンバーロが見るまでもあらへん。お前の優勝してみせるは真っ赤な嘘やからな。気にすることはないだろう、あんなの番外戦術だ。そうやな、けどすぐに言えんかった。嘘やない、俺は本気やって。けどな、今なら言える。俺はお前と優勝したんや、この大会で全てを出し切って。大丈夫だ、分かってる。そうやってあんたを動揺させることがあいつの狙いだったのかもな。狙い、いや、あいつはそんな卑怯なやつやないと思う。他人のいい面を見られるのはあんたの美徳だが。俺にはあいつはどんな手を使っても勝ちたいタイプに思えるがな。そんなやつちゃうねん。少なくとも出会った時はちゃうかった。ラフィット、はあ、あかんな俺は。すまんユーリ、ちょ、頭冷やしてくるわ。ま、おい大丈夫や、外の空気吸ったらすぐ戻る。そしたらネタ合わせやで。分かった。待ってるからな。はあ、情けな。もうすぐ決勝始まる言うのに。こないな世界に有利を引っ張り込んで、俺の夢に付き合わせて。なのに心配ばっかりかけてもうて。てかつまらんわ、天下一品キーキーうるさいだけやんか。同じキレゲーでも軍人魂の方がおもろいやんな。わかるわ、ユーリくんやったっけ、かわいいよな、おさるわ。観客か、ここにいるんがバレたらまずいけど、反応は聞いときたいな。
お客さんの生の声嬉しいな。ユーリ人気やんか。可愛いなんて言われたらキレそうやけど。せやからこの後の決勝で天下一品に投票せなあかんのつらいわ。まあまあそう言わずにお願いしますね。は？どういう意味？まあお金ももろたしちゃんとやるわ。ナムビア演芸劇場の運営のためなんやろ。歴史ある劇場がなくなって所属芸人さんらが困るわ。かわいそうやし。せやけど天下一品優勝さしたら町から花のあるスターが生まれて劇場も町も潤うって。そない、うまくいくんやろか。そらもう。せやからお客さんの中でも話の分かりそうな人らにこうしてお願いしてるんやないですか。は？